スタイリッシュゴルフ in スタイリッシュゴルフ。今回のレッスンは、目標となるスパットは明確に決めるです。先生、はい、今日のレッスンは、はい、今日のレッスン、このスパットの取り方、はいはい、を決めていくという作業なんですけども、はい、以前、ショット準備の時にスパットを決めましょうと、はい、もし細かいものが、はい、目印になってればあんまりこう誤差は出ないんですけれども、例えばこう都合よくターフなんかがあった時に、まあ、目標にしたくなりますよね、はい、うん、そうすると結構幅が広いものに関しては注意しないといけなくなる、はい、この小さい目印とは違って幅が広い分、ここに決めるのと、はい、右サイドに決めるのと左サイドで目標を取るのとでは、はい、全く方向取りが変わってくるんですね、うん、ちょっと真後ろからこう見てもらうといいんですけれども、だいたいこの真ん中ぐらいを通ってると思うんですよ、はい、左サイドにイメージ持つとどうです？向いてる方向は左だとバンカーのあたりですかね、うんうん、ちょっとピンとは変わってきますね。そうですね。だからあんまりこう適当にスパッとよしって決めると、はい、じゃあこの右サイドなのか左サイド真ん中なのかっていうのをはっきり決めとかないと全く別のところに変わってしまうんですよっていうことなんです、はい、うん、今回のレッスンは、目標となるスパットは明確に決めるでした。私もスパットを決めて楽しいゴルフをしたいです。